はい、おはようございます。こんにちは、こんばんは。楓さん家へようこそということで、人のいびきってね、一回気になったら寝れないですよね。夜とか、昼間でも、ちょっと長時間ね、長時間っていうか、ちょっと短時間ちょっと横になろうかなと思った時にさ、人がこうガーガービービーね、いびきかいてやるのもちょっとなーって思っちゃいますけど、うちの父親が結構いびきうるさかった人で、多分隣近所に聞こえてたんじゃないかなっていうぐらいすごかったですね。雷のようにガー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 言ってて寝れなかったね。本当に気になって、本当に耳栓しててもそれでもダメだったからうちの母親なんかも大変だったんじゃないかなと思います。で、父親ね、本当にね、なんか、と思ったのは、やっぱ、電車通勤でお仕事をしていた時に、やっぱ疲れるんですよね、やっぱり。朝早くから夜、本当に8時ぐらいまで仕事、残業とかしてて、で、疲れて帰りの電車で寝ちゃった時に、自分のいびきで起きたっつってましたからね。何回か。ということはもう本当に周りの人ももう迷惑してただろうなと思っていましたけど、本当にね、大変。で、多分ね、そういうケア製品、ケアをするやつを買ってると思うんですけど、それでも改善しなかったかなとは思いますね。皆さんどうでしょうか。そういう時ってありますか？もしね、よろしければ教えていただきたいと思います。それでは皆さん、さようなら。